です。じゃあ今日も高校数学実習の方をしていきたいと思います。今日は因数分解ということでよろしくお願いします。Z がうざい。順番を並び替えてもうくくれるやつくくっていくか。マイナス 2xyz マイナス y マイナス xy 二乗プラス x マイナス 2z。 なんか変なことやっちゃったかな。ここは違うか。違う、こうか。x2 乗 y マイナス xy 2乗でこう x マイナス y でくくるとダメだな。マイナスプラス間違えすぎ。でも結局因数分解って同じようなやつ出てくるから気づけてよかった。こうか。はい、正解。2番目。
これはさっきみたいにZ はないけど、くりゃいいのか。EY のこうか。で懐かしいたすきがけ。どっちだ。こうか。でここ次行こう。マイナス 3y プラス1になるね。だから2x これどうやってするんだっけ。こうでいいんだっけ。こう逆か。掛け算だけちょっと見てほしい。掛け算だけ横でやってそのまま横に書くんだっけ。忘れちゃってるな。こうか。一緒 OK。 3番これって本当どうすりゃいいか全然高校の時分かんなかったな。でも多分こうじゃないかな。
2乗引く2乗はこうで、ここが2乗で、違うか。ああ、そっかそっか。2乗引く2乗を使うとこが違うのか。からちょっと書き直すと、こういうことだな。だから2乗引く2乗は足すと引く、こうか。で並び替えると。よし、例題終わり。じゃあ練習問題と。プラス 11x マイナス 7y プラス6と。さっきの練習問題通りでいくと、いやでもこの前のここが因数分解できそう。こうか。3x 乗マイナス 6x マイナス、こうだね。でもこれミスリードかな。どうしようもないもんな。どうしようもないから、どうする。ちょっと並び替えてみるか。
余りしてる気がする。絶対違う。こういうの気づけるようになりたいな、パッと。これはちょっといけそうかも。ここが 2y と y のこうかな。 2y2 乗でマイナス6。違う。6だ。こうか。マイナス4マイナス3プラスこうな。で、あとはたすきがけを31。こうだろうな。6y マイナス9で y マイナス2。7y マイナス11ってことは一応ミスのないように3x プラス y マイナス2の x プラス 2y マイナス3。これでどうだ。なんかミスったよ。さっきのマイナスか。そういうことか。そっか。だからここ別に直さなくてよかったんだ。こうしといて、ここにマイナスをつけるんだな。するとこうなると。だから答えは 3x マイナス y プラス 2x マイナス 2y プラス3と。x マイナス 2y プラス 3x マイナス y プラス2。よし、難しい。
2番なんかこんなにも美しい式をこれ以上どうしろって言うんだよね。とどうしようかな。一度展開しちゃうか。展開というかこれは置いといてマイナス yx 2乗プラス zx 2乗マイナス y 2乗 z 2乗としてこの x2 乗プラス y マイナス z の x でここは消えねえじゃねえか。とりあえずくくっとくか。こうかな。できれいに直すと y-zx の2乗プラス y-z の x マイナス yz の y-z と y マイナス y-z 取っちゃった方が早いかな。x2 乗マイナス y プラス zx プラス yz と y-z のx2 乗マイナス xy とマイナス xz と yz でこれをきれいに並べ替えると x-y y-z x-z になるけどここにマイナスを入れてやればきれいになると。x-y y-z z-x よし OK。3番プラス8だけ出ちゃった。
うーんとちょっと並び替えてこうか。で x2 乗プラス 7x をラージ x と置いてして x2 乗 13x76 1642プラス 13x プラス5050 5×10これできなくね。違うのか、何かやり方が。x2 乗プラス 7x もうこんな初歩的なミスばっかりしてちゃダメだ。x の、62272プラス8か。ここが 18x と82だね。だから x プラス10と x プラス8になるので、答えはx2 乗プラス 7x プラス 10x x2 乗プラス 7x プラス 10x2 乗プラス 7x プラス8。きれいになるのか。これ以上は無理か。これで合ってるのか。 x プラス 2x プラス 5x2 乗プラス 7x プラス 8。 OK。はい、最後。もうこれは結構ひらめいたかも。こうじゃない？
ここが6か。マイナス 4x の2乗か。そういうことか。で2乗2乗引く2乗だから足す引くだな。マイナス 2x プラス1で、因数分解できそうなのはこっちかな。3x2 乗マイナス 2x。 あ、違うか。危ない危ない、騙されるとこだった。これで終了？終了でした。ちょっと騙されそうになりましたね。はい、では因数分解終わりにしたいと思います。以上ロイでした。バイバイ。